鈴木新プレゼンツ鬼神伝心ボリューム1が開催決定しました。イエーイ。パフパフパフ、ゲストパートナーにはこちら坂本拓也さんをお迎えしました。よろしくお願いします。よろしくお願いします。よろしくっす。ありがたいことにですね、ボリューム0が大好評ということで、もうボリューム1決まりまして、はい、これからどんどんこのイベントを僕はね頑張っていきたいなと思ってるんですが、そのボリューム1に拓也さんをお迎えしたのは、ありがとうございます。もうありがたい、ありがたい。もうなんかすごい気持ち入ってますけど気持ち入りすぎてニキビ作りますけどツーマンライブっていうと、はい、やっぱりこう何かねこう順番で歌ってみたいなところね、形がね、あの皆さん想像するの多いと思いますが、はい、あの僕らのこのイベントはツーマンライブといっても最初から最後まで2人がずっとステージに出ずっぱりで、なんと、ね、こうやって一緒に喋りながらあのお互いの歌を一緒に歌ったりカバーし合ったり、はい、いろいろもう普通のライブではできないことをできるだけたくさんやりたいっていう、そうなんですよ。普通のライブはやっぱ歌ありきじゃないですか。歌を歌ってその間でトークをしていく。でも今回はあのそういうライブだと、うん、あんまり喋らないことまで、あんまりそこまで何て言うの分かる分かる、深くまでいけないところまで今回はお互いのね、そうお互いこんなことやこんなことやをね、ちょっとこう重点的にというか、そこにこうスポットを当てたイベントをやりたいなっていうのがちょっとありまして、今回たくやさんをお迎えして、あの2人で最後まで楽しい一日を作っていきたいと思いますので、皆さんもぜひそのつもりでいてください。よろしくお願いします。場所は下北沢44っていう、3月9日ですね、お昼公演になります。本当に2人が普段ライブでしないことできないことをあのたくさん盛り込んで、あの本当にいい一日にしたいと思いますので、はい、皆さんぜひお楽しみに。それでは当日お会いしましょう。バイバーイ。バイバーイ。